こんにちは、つちのこです。さあ、妖怪ウォッチ4の方続きやっていきましょう。今回からね、ガシャ動画ね、今まで分けてたんですけど、まあ、大森山でね、つちのこが出るってことで、場所でね、何かやっぱ違うのかなと思いきや、やっぱ、未来、過去、現在で、まあ、出るのは多分ほとんど一緒なのかな。もう、などがあるからね。どこで引くのも一緒だろうということで、じゃあ、などの中に多分つちのこが入ってて、お品書きに書いてなくても、出る可能性があるんだろうということで、僕はずっと、土の子をまずとりあえず1体ゲットするまでは、まあ最初にねガシャちょっと引いちゃいましょう。大森山で、引かせていただきます。多分古びたじゃなくてこっちで大丈夫なんだよね。とにかくどこで出るのか分かんないっていう、武士にゃん出ても困っちゃうけど、土の子が出るってみんなが教えてくれたんで行きたいと思います。バク深い漢方初期剣士玉。この、検索するやつで、ツチノコ見つけたりもしたよっていうのも聞いたので、こういうので、たまにね、ツチノコいるみたいなんで、現在のところだけは、こういうのね、積極的に開けていきたいかなと思います。ハリー。そうだ、それであれだ。コンタンをちょっとレベル上げましょうね。昏睡にさせたいんで。もし、ツチノコが出た時に昏睡率アップしたい。さて、じゃあリストラしていきましょうかね。誰リストラしちゃおうかな。よし、夢ソムリエ。何これねえこれ何、なんか通りな月が出たけど、通りな月を倒すとなんかいいことあんのかな。あれ昏睡にはなんなかったか。通りな月倒したけど、へえ、あんなのがあるんだね。やべ、全然まだ何も分かってないっていう。お、いいあるよなんだ、顔か、顔犬か。さて、じゃあ目についたクエストをねどんどんクリアしていこうと思います。せっかく現代いるから現代のクエストやっていこうか、どんどん。あ、 S が空いてる、 S がある。何が待ってるんだ、開けちゃおうぜ。ウォッチロック、ラッキービーン、スペシャルコイン、いいね。クリームパンだけかな。スペシャルコインがもらえましたね、 S ランクで。よし、ずーっと放置したこの子たちのクエストやりますか。おーい、全身感知マジありえねえよ。大人の味ってやつかわかんねえのか。何ムキになってるの。わさび食べすぎてピリピリしてるんじゃない。喧嘩、クマとカンチ一体どうしたの。これはあれですよ、喧嘩するほど仲がいいってやつでミス。二人がこんなに怒ってるのあんま見たこと、全然今回ストーリーに入ってこなかったね。ピリッとわさびーなをバカにすんな。だってさ、どう考えたってトローリピザピッチップの方が美味しいし、それってお菓子の名前だよね。土の子ならきっと僕と同じ意見のはず。ありえねえよ、俺と同じに決まってるし。なあ土の子、聞きたいことがあるんだけどいいか。クエスト、はい。ちょっと聞いてくれよ。ピリッとわさビーフ美味しいよね、わかる。でも僕ピザポテト大好きなんだ。一回さ、休止した騒動あったでしょ。もう食べたくてしょうがなかったよね。どっちかって言われたらな、気分によって違うよね。爽やかになるときはわさビーフだし、こってりしたの食べたいときはピザポテトだし、どっちかって言ったら、いやー、どっちだろうな。まあ好みで言ったらピザポテトかなもう絶対そっちの商品名では言わないっていう。ほら、やっぱりトロピザでしょ。本当のピザみたいに美味しいんだよね。もうそうなんで、チーズが乗っててね。
あれは食べ過ぎたら喉がカラカラになっちまうんで、わかる。それもわかる。コーラがうまい。デブの考えね。ちょっとツチノコくんヒートアップしちゃいましたよ。そんなこと言われても、聞かれたから答えただけだよ。こうなったらどっちが本当に美味しいか食べ比べて決め、食べてねえのかよおい。食べてんだろどっちも、どうせ。食べてそっち選んでんじゃねえの。カンチが持ってきたら大量のからしとか混ぜてくるかもしれねえ。そんなことないよ。ずるいのは、ずるするのはクマの方じゃないの。二人とも落ち着いてよ。そうだ、こうなったらツチノコ頼むよ。俺が持ってくるってこと？なんで？いいか、もらってくるのはピリッとわさびーなと、とろりピザチップだよ。買ってきてくれないかな。わかったよ、もう完全パシリじゃねえかよ。パシリだろこれ。譲れない戦い。いや買いに行けや、二人で仲良く、二人で仲良く買いに行けばいいだろう。なんで僕が買いに行かなきゃいけないの？これ持ってるっけ僕。なんかそういえばコメントで聞いてた人いたな。昆布さんだっけ？昆布さんが聞いてたよね。僕持ってんじゃないの？なんか僕いろんなとこで買ってたような気がするんだけど。ポテチでしょ？ほらほら。ピリッとわさびーなと、とろーりピザピチ。なんかね、コメントの返信で言ったったら、妖魔界にあるって言ってたけど。ありました。持ってくるの遅いぞ。嘘だろ。嘘だろ。ちょっと手持ちで持ってるかなって確認してすぐ話しかけたんだけど。どうせ嫌々だったんだろ、めんどくせえって思ったんだろ。もう知らねえし帰れよ。嘘だろ。ねえ、トゲトゲすぎて様子が変だよ。もしかトゲニャンがついてる。なんだ、あ、誰がついてんだ。トゲニャンじゃない、ハリーだ。こっちみんなし、ハリネズミの妖怪？見た目は可愛い。おいらはハリーだし、あと可愛い言うなし。じゃあハリー、取り付くのはやめてくれる？何しようがおいらの勝手だし、このトゲトゲの針でお前もツンケンさせてやるし。バトルされちゃった。よーし、かっちいいね。ちょっとハリー、クマと館長元に戻して、じゃないと喧嘩が終わらないよ。おいらに命令すんなし、ちょっと強いくらいで意気がんじゃねえし。もうツンツンしちゃって負けたのに強がっちゃうんですね。うぜえし、バカにすんなし、お前なんかツルツルしててキモいし。だ、誰がキモいですと？あなたこそうっせえし。もしかしてウィスタパーまでツンケンモードになっちゃった？なんて冗談でウィス。私こう見えていじられて、いじられキャラでして、キモい程度じゃもう切れませんよ。いじられキャラって自分で言ってるし、まあ確かにそうなんだけど。さあハリーさん、私をいじるならもっとキレッキレにお願いしますよ。何言ってんだし、うぜえし、この白いのわけわかんないし。ダメです、全く足りませんよ。もっと私をなじりまくってください。もう知らねえし、勝手にしろし。逃げた。勝った。まったくお子ちゃまですね。まだまだ根性が足りないでウィス。ウィスパーこそ大人げないでしょ。あの子めっちゃ引いてたじゃん。まあまあ、ツチノコくん、それよりお二人の様子はどうです？そうだった、これでクマたちもツンケンしなくなってるはず。どれどれ。おーい、ツチノコ、ひでえこと言っちまって悪かったな。ごめん、せっかく僕たちが頼んだお菓子を持ってきてくれたのに。いいよ、俺は別に気にしてないし。クマも切れちゃってごめん。なんでこんなことで喧嘩したんだろう。俺の方こそ突っかかってすまねえ。好きな味なんて人それぞれだよな。落ち着いたみたいですね、いつも通りのお二人でウィス。ずっと放置しちゃってごめんね。俺はどっちも美味しいと思うよ、ピリワサもトロピザも。そうだよね、確かにトロリピザチップってチーズの味が濃いのはマジでいいよな。そうそう、一口食べただけでチーズの味がふわって広がるんだ。あのチーズがごそって乗ってるとこね。ピリッとわさびーながすごいのはさ、わさびが苦手でも食べやすいとこ。そうなの、結構わさびきついけどねあれ。俺がわさび食えるようになったの、ピリワサのおかげなんだよな。そうなの。
スナックといえばあれも好きだよ、ラッキービーンってやつ。これみんなから総批判されるやつじゃね。あーうん、あそんなことなかった、みんな共感してくれた。あれかな、なんだキャラメルコーンかな、これ街で売ってるスナックを全部買い占めて食べ比べてみようぜ。いや何言ってるの。誰が買うの。僕もうお金ないんだけど、やっぱり買うのはパシリの僕。もう完全に二人で盛り上がっちゃってんじゃん、この疎外感。一個も一回たりともこっち見ねえ、この感じなんか怪しいです。もしかして妖怪また取り憑かれた。確かに言ってること変だけどさ、どれどれ、ん取り憑かれてないぞ、いないみたいだけど本当に取り憑かれてないんだ。お二人ともただ単にテンションが高いだけみたいですね。じゃあ買いに行くぜ、スナック買い占めだ。レッツゴー、僕たちはもう止まらない。はい仲間外れ。はい寂しいやつ、これ完全に置いてけぼり。僕に全く話しかけないで行っちゃう、あるある。さてあそこなんかどうした、アメちゃん。あこれあれか、天気変えれるよってやつか。あーいいや。あでも雨パチパチ多分聞いてる人がうるさいだろうから晴れにしよう。お日様、お日様、あら稲穂ちゃんじゃん、何してんの。スワッチ、ツノコさん、ここで再会するとは奇遇ですな。稲穂さん、ウサピョン、なんでこんなとこに。ミーがフクロウに連れ去られた時、この部屋の中に捨てられたんだに。それでウサピョンも助けた後もここで作戦会議をしていたのです。何の作戦にゃ。やば、行っちゃった。何何、稲穂、うっかりすぎだに。なんでそこでバラしちゃうだに。こうなったら仕方ない、皆さんにも協力してもらいましょう。我らが不思議探偵社の新メンバースカウト大作戦を。あれ意外とまともな内容かも。でもどうして新メンバー。いやー、それはですね、妖怪探偵団の皆さんの活躍ぶりを見て同じ探偵として負けてられないと燃え上がっちゃった。もしかしてさ、ここからドローン飛ばしてたわけ、稲穂ちゃん。不思議探偵社の戦力を強化するためにメンバーを増やそうと思ったのです。妖怪探偵団に入ったらどうにゃ。入ってないんだっけ。妖怪探偵団に入りたいのは山々なんですが、私も探偵事務所があるんですよね。それにここはどっちかっていうとライバルってポジションの方が熱いじゃないですか。なるほど、どんなメンバーが入るのか楽しみでびっす。でもなかなか決まらなくてですね、スカウトするの手伝ってくれません。いや僕妖怪探偵団なんだけど。まあオッケー、やってみようか。新しいメンバー気になるし。ありがたや、さすがツチノコさん。でも探偵のスカウトか、どうやって探したらいいんだろう。そうにゃ、引きこもりなしてそうにゃ。ツチノコくんの家に住み着いてるあの引きこもりのことでウィス。ウィスパー聞いてないにゃ、妖怪リクルートのことにゃ。何それ。んなんだっけ、妖怪リクルートって分かんないでウィス。そうでした、引きこもりはどうやら妖怪リクルートの運営にも手を出していて、その仕事に向いてる妖怪を紹介するという人材紹介サービスもやっているんです。これは有力な手がかりですな。探偵っぽい妖怪を紹介してくれそう。人材を紹介する相談会ってものをいつも夜にやってるみたいですよ。なるほど。開催されてる場所はツチノコくんちの裏庭。俺んちの裏庭でそんなことしてたの。なんかライバルに手伝ってもらうだに。そもそも新メンバーなんて入れても稲穂とうまくやっていけるだに。僕じゃダメだにか。大丈夫大丈夫、なんとかなるっしょ、チワッチ。じゃあとりあえず引きこもりに相談してみるよ。ツノカさんよろしくね。おいお前が来いや。一緒に来いや。なんで待ってんねん。よし夜に裏にはね、オッケー、これナビしとくか。後回ししないでザクザク行きますよ。気にしたってしょうがないな、裏庭でそんなことしてたんだね。とにかく夜になったら行ってみましょうか。その前にこの幼稚園のとこのクエストをやっちゃうぞ。ここは確かなんか途中で終わってるはず。ずっと泣いてたの。
どうしたの？うん、アンパンちょうだい。え？うん、アンパンちょうだい10個。なんで？アンパン頼まれたの？絶対そんな食べれないって。アンパンが欲しいよ。このわがままっぷり、多分探してた迷子の子だな。あの子のお母さんが戻ってくるまで俺が面倒を見てあげないと。アンパンを10個か。アンパン10個持ってんじゃね。おいおい、あげよう。はい、ほらアンパンだよ。どうだ、美味しいだろう。足長おじさんみたい。いらない、いらない、もう。かつき返された。え、だって10個も食べれないでバカ、なんで持ってくんだよ。それ最初に言ったよ。次はお人形さんで遊びたい。身代わり人形3個。身代わり人形が欲しいよ。泣かないで。わかった。持ってきてあげるから。身代わり人形ぐらいならいっぱいあるから。はい。ちょっと、わがまま言うなってガツンと言うはずじゃん。あれ、持ってきたよ。ほら、身代わり人形だよ。3個。これで遊んでね。いらないよ。どうしたのねえ。え？だってその人形可愛くない。いや、だって身代わり人形指定だったじゃん。そんな可愛くないっていうのは、まあ俺も同感だけどさ。次はあれが欲しい。やっぱりこれが欲しい。こんなわがまま言うなんておかしいよ。もしかしたら妖怪の、もう最初のアンパン10個から気づこうぜ。近くを採取してみよう。だからガツンと、なんか2個も取り付いてるぞおい。どうする、もう泣かれるとガツンと言えないよ。あれ、僕知らない妖怪かも。誰あなた。白クマ。どうしたの。あれちゃま、もっと遊びたいでちゅ。あれちゃまの力で人間にわがままを言わせて、もっともっとたくさんみんなに遊んでもらうでちゅ。はあ、ああ、やっぱり妖怪の仕業か。倒しちゃうの。遊んであげよう。遊んであげたらきっと解決できるはずだよ。かわいい。ボコボコにしちゃうの今から。アーム上。アーム上。悲しみ。暴力しか手はないのか。話し合いでは解決しないのか。よし、これでもう悪さはしないな。さあ観念して友達に。やだよ。え、断るんかい。俺ちゃまもっと遊びたいでちゃ。泣かないで。さっきから全然話が進まない。こら、あんたどこほっつき歩いてたの。あ、お母さん。あんたって子は人様に迷惑をかけるなっていつも言ってるでしょうが。ほら、ちゃんとこの人たちに謝りなさい。ごめんなさい。ごめんなさいでちゅ。ものすごい迫力だ。白熊にもめちゃくちゃ効いてるぞ。ええー。あなたたち、ありがとうね。その子のわがままに付き合ってくれて。さあ帰るよ。今日はあんたの好きなハンバーグだから。本当？やったいいお母さんだね。さっきの人に怒られて白クマ静かになっちゃったね。お母さんってすごいな。ママのところに帰る。ママっていう字。ママ？あれちゃまのママの白クママでちゅ。さっきのが、さっきのでお母さんが恋しくなっちゃったのかな。そっか、ママのことが好きなんだね。うん、ママ大好き。わがままを聞いてくれてありがとうでちゅ。きちゃもいいやつでちゅね。今度は俺ちゃまがわがままを聞いてあげる番でちゅ。わあ、いいエプロンしてるじゃねえか。よだれかけ。いいよだれかけしてんね。よろしくね。汚染されてる。ああ、めっちゃ跡ついてるけど。陽気汚染の跡めっちゃついてる。これ、車持ってる人ならわかる。この汚れ最悪でしょ。行ってみよう。やってるか？
狭っ。にゃー、引きこもりなんかいないにゃん。妖怪リクルートの相談会って夜にこの場所でやってるんだよね。怪しげな容器は隠れ、あ、感じるウェイス。どこかに隠れてるのかもしれませんよ。そうかも。この辺りでサーチしてみるよ。どれどれ。おこれか。おお、まさかの扉がある。扉使っちゃってんの。扉ができたの最近なのに。え、この中に引きこもりがいたりして。そんな感じがしますね。まさに引きこもりが引きこもってそうです。鍵かかってるみたいにゃ。どうするにゃ。これ異界のアークで開けられたりしないかな。まさかとは思いますけど、とりあえずやってみましょうよ。裏世界だよね確か。お、いた。本当に入れちゃったよ。きっと誰でもウェルカムってことにゃ。出てきたウィスパーが、はい、どうもすいません、妖怪リクルートの運営をしております。ツチノコさん家の裏庭にドア作っちゃったことバレちゃいました。ドア作れんのすげえ。実は何の御用かはリサーチ済みです。不思議探偵社の新メンバーのことですよね。なんで知ってるの。稲穂さんが新メンバーを探してるって噂をついさっき聞いたところでして、これから新メンバーに候補を探しますので、明日以降の夜にまたお越しください。ありがとう、また来るね。明日の夜に引きこもりに会いに行こう。 OK、 じゃあ戻って、明日の夜1日寝ればいいってこと。あの雨女はリアル時間で1日って書いてあったから、今回は多分ゲーム時間内だと思う。さすがにそんな極悪のことしないと思う。誰だハンバーガー捨てたの。僕ん家にハンバーガー捨てたの誰。お、いや、おい。なんでおんねん、こら。引きこもりさん、ちばっち、私も気になってつい来ちゃいましたよ。ぜひとも不思議探偵者にぴったりな探偵っぽい方を紹介してください。稲穂さんたちもいらしてたんですね。実は今ですね、ピンとこんなー。あ、もしかしてピンとこんが新メンバー候補ってこと。こちらの方はまた別のお客様なのですが、いくら希望に出会った人材を紹介してもピンとこないとの理由で突っぱねられまして、かれこれ99回目、これ以上は無理と言ってもなかなかご理解いただけないようで。なるほど、悪質なクレーマーですな。僕がクレーマー、ピンとこんな。それより他にいい子いないの、紹介してよ早く。クレーマーってやつは大体自分がクレーマーだって自覚しないだに。仕事の邪魔しちゃダメだよ、引きこもりが困ってるし。ん、ピンとこんな。だって僕お客様だよ。そこはピンと来てくださいよ。そんなに言うならバトルしようよ。僕が負けたら諦めてあげる。知って。そこはピンと来てるんだ。そこピンと来ないのね。ピンと来ないんじゃないのそこは。お客様って自分で言うやつに、ろくな客はいないだに。よーし。小森さんが困ってます。クレーマーはやっつけちゃいましょう。まったく、どの人材もピンとこんな。バトルするよ、じゃあ。余裕だぜ。まあね。ほら、ピンとこん。ピンとこいや。ああ、負けちゃった。約束したし、諦めるよ。ちなみに、ピンとこんはどんな人材を探してたの？ピザと膝を言い間違えない人材が欲しいとのことでしたので紹介していました。あー、ユニークな人材をお求めですな。ピンとこないから。今思えばそれもピンとこんな。どんな人材がいいか考え直してみる。考え直さなくていいでしょ、もう必要ないでしょ。どうもありがとうございます。ほとほと困っていたので助かりました。次こそは皆さんの番ですね。とっておきの方をお見つけてきましたよ。待ってました、我らが不思議探偵社の新メンバー候補。ではお連れしますので少々お待ちください。
全然引きこもってないよね。誰こちら銀大地幸之助さんで、金大地幸介じゃん。新メンバーに最もふさわしい方になります。どうも銀大地じゃ。ほう、ソンクルとは確かに探偵だけど、ダニー、ただの人間っぽいダニー、本当にふさわしいダニー。散歩中のおじいさんを連れてきたようにしか見えないよ。いやいや、見かけで判断してはいけませんよ。ええ、銀大地さんはですね、知る人ぞ知る凄腕の探偵さんなんです。実は見えちゃうタイプの方でして、妖怪にまつわる難事件をいくつも解決してきました。何ですと？やはり見かけによりませんな。ベテランの探偵ってことだに、大物が来ちゃっただに。それと銀大地さんと一緒におられる愛犬のスケキヨも有能でして。スケキヨってあの足だけ出して湖に沈んじゃったやつでしょ。番犬からお使い、妖怪探しだって何でもできちゃうんです。有能じゃん。おお、警察犬ならぬ探偵犬ですな。マスコットキャラとしても活躍しそう。ダメだ、やばいダニ、ミーの立場も取られるダニ。実力、経験、人柄、すべてにおいてこの方々しかありえません。採用採用、即採用、ようこそ我が探偵社に。新メンバーって別に妖怪じゃなくてもいいんだ。人間はともかくおじいさんだによ。本気で採用しちゃうだに。しちゃうしちゃう、有能そうだし大歓迎。よろしくの。紹介がうまくいったようなので何よりです。それでは私は他の仕事がありますので。ありがとうございます。稲穂、みーじゃ力不足だに。ベテランな探偵の方がいいだに。あ、ちょっと拗ねちゃったよ。え、ウサピョンどうしたの？新メンバーの話が出てから捨てられるかもって不安だっただに。そんな捨てるわけないじゃん。のう、お嬢さんら、ちょっと聞いてくれんかね。お嬢さんには名探偵の素質がある。だから実力をつけようと焦ってはならん。わしが探偵として大事だと思うんはどうやって成長してきたかじゃ。どうやってと言いますと？わしにも相棒がおる、このスケキヨじゃ。駆け出しの頃から苦楽を共にしてきた中でな、お互いよく失敗したりもしたもんじゃが、地道にやってきたからこそ成長できた。探偵を続けてこられたのはお互いが好きで一緒にいると楽しかったからじゃ。ミーも稲穂といるの楽しいだに。今のミーがダメならもっともっと頑張るだに。ほれ、そちらの相棒さんもお嬢さんのことが大好きなようじゃ。わしらを採用する前にまずは二人でゆっくり成長していくのが良さそうじゃの。ふさぴょん、不安にさせてごめん。今までもこれからも私たちは相棒だよ。稲穂、はこの探偵コンビの成長が楽しみじゃの。え、結局どうなったの？結局仲間にしたいの？よかった、これで一件落着かな。俺何もしてないけど。いやいや、銀大地さんと会えたのもツチノコさんのおかげですし。ダニ、ミーもスケキヨくらいできる相棒になるダニ。ウサピョンは意外とまともだから安心するよね。ウィスパーみたいに知ったかぶりしないし。ちょっとツチノコくん。私の倒れる相棒ですからね、妖怪探偵団には入れさせませんよ。いや、ウサピョンがどれだけ有能か皆さんに見せつけるチャンスではありますな。ミナホ、何言ってるダニ。よし、ツノコさん、まさか何かあればうちの自慢のウサピョンがヘルプで駆けつけますよ。なんでそうなるダニ。
え、いいの？そりゃすっごく心強いけどさ。さぴょん、君ならやれる。不思議探偵社のエースの力を見せつけるのだ。はぁ、そこまで言うなら仕方ないだにね。ツチノコ、困ったらいつでも呼ぶだに。あら、ウサピョン仲間になるイベントだったんだこれ。ウサピョン、ありがとう。ありがとう、頼りにするよ。ナフさんたちも頑張ってね。もちろんさ、ツチノコさんには負けませんよ。たくさん事件を解決して成長してみせますね、ウサピョン。事件解決秘書になったら呼んでやるぜそうだに、稲穂とならなんでそういう時に呼んでやるぜ。いい時に召喚してやるぜっていうのを背中で語ってるから僕不思議探偵社も銀大地さんコンビみたいにおばあさんになってもずっと続けてたいですな君らところでどっから来たの？やるだに。アークそんなにいっぱいあるんだっけ？はい、ということで今回はねここら辺で終わっておきましょう。ガシャできるときはガシャ引いて、その後ねクエストをやる感じで、多分ねものすごいクエストの量あると思うんで、ゆっくりね本当に楽しみながら、純粋に楽しみながら遊んでいきつつ、まあ土の子をねゲットするのは毎日ちょっとずつやっていこうかなと思います。さすがにちょっとねこの間7時間やってねぶっ続けやったらちょっと精神的に参って精神的に参ってしまったんで、ちょっと毎日ちょっとずつにしていこうかなと思います。だから大森山でサーチして、あとね過去のアークの入り場所でも出るっていう情報をいただけたので、そちらもねちょっとずつやっていこうかなと思います。ということで、よかったらまた次回も見てください。それじゃあ土の子でした。